何気ない日常に花束を何気ない景色に額縁をためらないこんなありふれた今日が僕たちが描いてきた生涯一の名作さ、oh, babyポケットに空気を見つけたらそれをバレないようこっそり食べてしまうよりみんなと分け合って笑っていれるようなそんな人がヒーローって呼ばれる世界の迂回奪い合う love その度にすり減る hurt